マジか。はいどうもはいどうも豆乳だよ、はい、豆乳だよ、はい、豆乳だって豆乳これだけで5分終わっちゃうから。ストッカーさんだ豆乳。はい、古き焼き時代から飲まれています。真面目な豆乳、真面目に豆乳。日本豆乳協会マスコットキャラクター笹田ゆかです。絞って豆乳、絞って豆乳、イソフラボンジュ、イソフラボンジュ、ヤッハー。あ、間違えた、なんか始まった、なんだっけ、なしなし。いや、なしなしが一番盛り上がりますね。はい、どうもよろしくお願いします。あれで4年目ですね。青木里奈の政治すごかったですね。ね、完全にガタゴロがバーターみたいになってました。はい、豆乳くん、秋葉原から来ました。今日秋葉原のお土産、なんと二次元の恋人を持ってきました。1名様にプレゼントしたいと思いますが、やっぱりこれはじゃんけんですよね。みんなじゃんけんしたいか、二次元の恋人欲しいか、本当はそれほどでもないのに乗りに行ってるだろう。よし、最後の家が一番多かった。じゃあじゃんけんするぞ。みんな右手を高く上げて、じゃあ豆乳万能の手にします。じゃあ右手を高く上げてますか。最初はグーでいくよ。勝った人だけ勝ち抜けでいくよ。はい、最初はグーじゃんけんほい。パーの人だけ上げたまんまで、まだまだいくよ。はい、最初はグーじゃんけんぽい。チョキの人だけまだいる、まだまだいくよ。はい、最初はグーじゃんけんほい。あった、ちょっと待って、チョキの人だけいる、まだいるね、いくぞ。はい、最初はグーじゃんけんぽい。グーの人だけ、グーの人だけ。ガタゴロは、ガタゴロはないから、ガタゴロは違うから。グーの人、前とりあえずここに来てみて。グーの人いる？一人だけ？もう一人？忙しい二人ね。じゃあ、行くよ。二人で違うやつだしね。行くよ。はい、最初はグーじゃんけんぽい。グーの人だけ、おめでとうございます。ガタゴロの手がすみたいになってんじゃん。ガタゴロ君何やるの？いや、今ガタゴロ君から、いや、今いや、え、どうする いらないって。はい、秋葉原から来ました女性豆乳くんでした。はい、絞って。ありがとうございました。調整豆乳くん、ありがとうございました。皆さんね、拍手でお送りください。